ダイエットで人生が変わる。ダイエットは最大の整形です。ノウハウで人生は変わりません。ノウハウはあくまで手段です。手段を伝えてもやらなければ結果につながりません。ノウハウコレクターは痩せません。負のループに陥ります。どうするのか。やる気スイッチを入れればいい。痩せたらかっこよくなる。健康になる。自信がつく。痩せることの重要性に気づくことが一番大切です。痩せようとするための目的をしっかり持ちましょう。失敗はダメではありません。負けを失うことです。つまり、成功につながる第一歩です。やり方が少し違っただけ。他のやり方がある。今から7つ言います。まず1つ目。朝今より2分早く起きてストレッチできますか？2つ目。朝ごはん食べられますか？3つ目。スクワット10回できますか？4つ目。30回食べますか？5つ目。毎日お風呂に入れますか？6つ目。お風呂上がりにストレッチできますか？最後7つ目です。ちょっと早めに寝れますか？この7つできそうですか？やれそうですか？大丈夫ですか？これができたら痩せられます。ダイエットはコツコツ地味なことをやるだけです。39歳の女性が9ヶ月で25キロ痩せました。54歳の女性が6ヶ月で11キロ痩せられました。ジム行ってません。歩いてません。走ってません。でも痩せられました。あなたが太った理由は食生活と生活習慣の乱れです。大切なのは食生活と生活習慣の改善です。運動でごまかそうとするから痩せない。痩せると初対面の方の反応が変わる。異性からの対応が変わる。仕事ができそうに見える。やったのはただ痩せただけです。あなたも人生変えてみませんか？本気で痩せたい方はこれをチェック。